前回のガンダム無双さんは、クルスレイパル陣営との戦いが激化する中、アムロたちは迫り来る敵モビルスーツを撃破していく。しかしミッションの中には育ってない機体で戦いことを強制される戦いもあった。どうにか戦いには勝利できたが、まだまだ苦しい戦いは続いていく。皆さんこんにちは、マイスターです。こんにちは、アシスタントのコウメです。今回もガンダム無双さんの続きをやっていくよ。前回のミッションは少し苦戦しましたけど、今のところ戦いはアムロさんの陣営の方が有利みたいですね。アムロ陣営はフルフロンタルの陣営と違って各作品の主人公が集まってるからね、負けるわけがないじゃないか。言葉にすると割とチートみたいな陣営になってますね。さてと、今回はアムロさん限定のミッションみたいだね。ニューガンダムはこのルートでは結構使ってきて割と育ってるし、今回はだいぶ楽にクリアできるんじゃないかな。前回のガンダム DX は相当苦戦しましたもんね。初めて使う機体は難易度が下がるって聞いてたんだけど、全部が全部そうってわけじゃなかったからね。というか、なんならガロード君とか僕が見てなかっただけで普通にキャラとして使えた可能性もあるし。もしそうなら前回の苦戦は一体何だったんですか。まあそういうこともあるってことで、おっと今回もしっかり巨大モビルアーマーがいるみたいだね。フルフロンタルとの戦いでは大体出てきますね。まあ私たちはキャラ性能が高い人材が多くて、相手の陣営はモビルアーマーとかそういった戦力が多いんでしょうね。普通のアニメ作品なら巨大モビルアーマーが大量に出てくるって主人公が無双するクラブのワグなんだけどな。このゲームだと普通に巨大モビルアーマーが強いから本当に困るよ。ガンダム無双はアニメみたいに甘くないってことですよ。よし、エースパイロットも倒したし、それで巨大モビルアーマーを倒しに行きますか。覚悟しろよビルダム。強化されたニューガンダムなら大丈夫だとは思いますけど、慎重に戦っていきたいですね。射撃性の攻撃で全員削られたくないし、ここはいつも通り足元で戦っていこう。まあ足元は足元で蹴りの脅威があるんだけど。本当に今作のビルダムは比喩のなくなったおかげで戦いづらくなりましたよね。サイコガンダムと比べて足も細いから、なかなか攻撃も連続ヒットしないしね。さすがにそれは迷信が過ぎませんかね。いや絶対ビルダムの当たり判定は小さいって。実際全然チャンスゲージが溜めれてないわけだし、なぜそこでマイスターさんのプレイスキルが未熟という結論に至らないんだろうか。まあでも思ってたほどサクサク削れていくって感じがしませんね。さすがに扇を使えばいい感じに削れるかな。あ、ちょっとそっちに行かないで。全部外しましたか。まさかニューガンダムの扇が一発も当たらないとは。ニューガンダムの通常扇って自分の周りをピンパンネルが攻撃するって扇ですから、当てるのが難しいですよね。攻撃範囲は円柱状になってる感じだから、巨大モビルアーマーには有効だと思ったのに。全部当たれば多分結構削れるんでしょうけど、そもそも当たらないという。ちょっとピンパンネルさんもう少し頑張ってくださいよ。ていなんかすごい削れたんですけど。この一瞬蹴られましたね。嘘だろ、蹴られただけでこのダメージって。ニューガンダムは強化もしたし、アムロさんも結構レベルが上がったはずなんだけど、これが巨大モビルアーマーの力なのか。想像以上に当たり判定が大きかったせいで避けれませんでしたね。あの削られ方をするとさすがに足元にいるのが怖くなってきたな。距離が怖いからといって遠距離で戦うわけにもいかないんですよね。これはもう早くビルダムを撃破することがこのミッションを安全にクリアするために必要なことなのかもしれないね。というか、なんならここがこのミッションの最大の山場なのかもしれない。ミッションの山場って敵のボスエースパイロットが出てきてからだと思うんですけど。いや、普通のモビルスーツが相手なら割とニューガンダムは貫通できるからね。まあ敵本拠地でもう1体巨大モビルアーマーが出てくる可能性もあるけど、2体目が出てきたらだいぶ厳しい戦いになりそうですね。その場合はおとなしくリトライか扇ゴリ押し戦法だね。いい、ようやくビルダムを倒せた。それであとは残りの敵を殲滅していきますか。エースパイロットはいますけど、ビルダムさえいなければあとは消化試合ですね。と思ったけど想像以上に HP がなかった。この HP はもうどこ敵の攻撃でも撃破されちゃうし、これはギリギリしてきたね。このギリギリのスリーを楽しんでるんですか。やっぱりゲームというのはこのギリギリを楽しまないと。おっ、倒せた。このままやっぱり撃破されるかと思いましたけど、意外と耐えますね。僕も正直再出撃はするだろうなって思ってたから正直予想外だったよ。さて回復はどこかな。あったあった、腹があったおかげで HP も扇ゲージも満タンになりましたし、これはサクッとクリアできそうですね。よし、それで残りの敵フィールドも制圧していこうか。そんなわけで敵本拠地を1回制圧したので、サザビーが出てきました。まさかこのミッションでのボスがサザビーとは因縁を感じますね。どこにいるのかなとは思ってたけど、フルフロンタルの陣営にいるとは思わなかったね。でもこれフルフロンタルの下に着いたってことなのかな。じゃあデッキ君いるわけではないと思いますけど、あれじゃないですか。フルフロンタルの陣営は実はリーダーはいなくて、それぞれのキャラが自分がリーダーだと思ってるだけ
やそれ陣営としてどうなのって言いたいところだけど否定しづらいのもまた事実。正直クルスロンタルの陣営ってメンバーがメンバーだからみんな最後はこいつらを裏切ってやるぜって思っても不思議じゃないんだよね。じゃあとか特にとかのキャラがアムロさんたちを引っつけてる間に仲間もろともとから離党だし、これはショーが変なことをする前に一旦倒しておかないといけなさそうですね。とりあえず扇ゲージは溜まったから一回扇で削れるところまで削ろう。できればコンビネーション扇が使いたいところなんだけど、あったでちょうど線が外れた瞬間に扇使っちゃった。くーこれはもったいない。確かに若干もったいない感じはしますけど、幸い扇自体はフルヒットしましたし、ダメージはいい感じに入ってますよ。まあ最低限と思えばいいか。よしバゼリアイにもかけたね。これでサザビーはスタン状態になるし、ここは一旦息を整えてから一気に攻めよう。っていうか何攻撃してるんですか。仲間が我慢できずに攻撃始めちゃいましたね。せっかくスタン状態だったのに攻撃を当てたら台無しじゃないか。こればっかりは運が悪かったとしか言いようがないですね。仕方ない。こうなったらもうこのまま一気に削り切る作戦に変えた方がいいかもしれないね。持ってくれ僕のブースターベリー。はい、撃破完了。想像以上にサクッと終わりましたね。いつの間にか拾ってたブースト強化アイテムがいい味を出してたよ。それでこの勢いのまま次のミッションをやっていこう。だいぶミッションをクリアしてきましたけど、いつまでこのミッションは続くんですかね。もう7つ目だし、そろそろ終わってもいいと思うんだけど。で、今回はユニコーンガンダムなのか。ユニコーンガンダムってまた使ったことがない機体ですけど大丈夫なんですか。難易度もちらっとしか見てませんけど1ではなかった気がするんですが、今回もまた厳しい戦いになりそうだね。ただ見た感じ今のところ巨大モビルアーマーはマップのどこにもいないから、今回は出てこないかもしれないよ。出てこなかったら難易度がだいぶ変わるんですけどね。よし、それでユニコーンガンダムの武装確認がてらこのフィールドを制圧していこうか。ガーディオン攻撃はビーム型にバラまくって攻撃みたいですね。今はまだダメージが低いけど攻撃範囲も広いし複数ヒットしやすいからレベルが上がったり強化とかしていけば有効攻撃になりそうだね。扇はデストロイモードになって突っ込みながら切っていくって攻撃か。これは扇も強いけどデストロイモードになれるっていうのが一番大きな効果かもしれないな。W オーライダーのサランダムもそうですけど強化してくれる扇は本当に強いですよね。強化が切れなくても扇が使えるし使ったら強化時間が延長されるしね。というかユニコーンガンダムってデストロイモードになるとチャージ攻撃は全部一緒になるのか。ここはトランザムとは違う感じなんだね。その代わりレベル1でのコンボが最大級まで繋げることができるようになるみたいですよ。レベル1でコンボ2が最大になれるって普通にずるいよね。しかもユニコーンモードでも普通に強いし、これ冗談抜きでこのゲーム中最強の機体なんじゃないか。可能性の獣どころの騒ぎじゃないですね。この性能にはきっとビスト財団もニッコリしてることだろう。ただ、さすがに育ってない状況だとダメージが低いですね。雑魚敵なら結構すぐに削り切れるけど、エースパイロット相手だと少し時間がかかっちゃうね。ただ、失敗すればデストロイモード中に削り切ることもできるんだろうけど。現状デストロイモード中に削り切るのは無理ですよね。まあ、こればっかりは育った時に期待だね。超しゃべりに夢中でスガゼリアイに振ってませんか。いやー、今のは二段してたよ。でもクラスタフォンはバイバイしてやる。これが僕の全力コンビネーション扇だ。いや、なんか思ったのか違うんですけど、ビームマグナムを頭上に打った衝撃波を自身の周りに出して攻撃するとは一体誰が想像しただろうか。さすがに誰も想像できなかったですよ。僕はてっきりデルタプラスに乗ってビームマグナムを打つのかと思ってたよ。それは VS シリーズのユニコーンの攻撃ですよね。でもあのコンビネーション扇はフィールド制圧力がすごいですから、できれば打ちに使いたい扇ですね。ガンダムの装備だと扇をコンビネーション扇にするっていうのは私もしかしたら今作にもあるかもしれないね。あれすごい使いましたよね。一人で核を殴れるようになったりするから楽なんだよね。それにしてもユニコーンガンダムでフィールド制圧するの楽しすぎるな。マジでデストロイモードの攻撃速度が速いし攻撃範囲も広いしで爽快感が半端ないんだけど。ガジニオライダーもなかなか爽快感のある機体でしたけど、ユニコーンガンダムはそれ以上ですね。こんなの味わってしまったらもう僕は他の機体で楽しめなくなっちゃうんじゃないだろうか。そんなにですか。いや、面白さが他の機体の比じゃないって、きっと今から始まったんだろうな僕のガンダム無双さんは。それなら今までのは一体何だったんだろうか。俺も負けるわけにはいかない。よし、相手の戦力ゲージも残り少しだし、あとは相手の本拠地を制圧すればこのミッションもクリアだね。今回のボスのエースパイロットは誰かな。さっきがショーでしたからダメージ君の出撃のフルフロンタルかと思いましたけど、今普通に戦ってましたね。そうなるとフルフロンタル陣営の他キャラだと思うんだけど誰だろう。まあ誰が相手でもこのユニコーンガンダムなら関係ないんだけど、敵フィールドのゲージもありますし、今なら扇使いたい放題ですしね。
やっぱりギグザムじゃねえか。いやもう本当にどれだけギグザムのストックがあるんだよ。これはしっかり恩人から大量に要素してその対抗放出してますね。いやいくらアムロ編が集団に差し掛かってるからってこんなところでギグザムの在庫処理しなくても、いくらユニコーンが強いと言ってもさすがにレベル1で巨大モビルアーマーとは戦いたくなかったよ。最新本体に巨大モビルアーマーに付点させられてますね。とりあえず巨大モビルアーマーとの戦いの途中で邪魔されたくないし、まずは避難所から撃破していこう。今なら味方がギグザムの兵糖を買ってくれてるから楽に倒せるわけだ。ほら早く落ちろ。相手の戦力ゲージはもうありませんし、これでノービグザムとの戦いの途中で邪魔はされませんね。よしここからが本番だ。まずはパートナーストライクを使ってできるだけチャンスゲージを貯めていこう。今回なんとなく鉄馬を装備してきたけど結構いい仕事をしてくれてるね。トランジャムライダーが多番ヒットのおかげですね。いきなり半分まで貯めれたのは大きいですよ。よしあとはゆっくりチャンスゲージを貯めて。ってあれ、なんかすごい溜まってない？あれ本当だ。半分があったのに気が付いたらあと少しで溜まりきりますね。もしかしてユニコーンガンダムのビームガトリングって巨大モビルアーマーに有効だったりします？ゲージの増加化的にめちゃくちゃ有効ですね。ふふ、ということはつまりこれはユニコーンガンダムには隙がないってことじゃないか。もう負ける気がしないな。覚悟しろこの手数詰め。これは嬉しい誤算でしたね。というかこのチャンスゲージって今までダメージで増えてると思ってたんですけど、ユニコーンガンダムのチャージ音であんなに溜まるってことはそんなことないんですね。多分だけどダメージよりはヒット数に応じて溜まっていくんじゃないかな。その可能性はありますね。入出者の方でわかる方がいましたらぜひコメントで教えてください。さてと、ユニコーンガンダムは巨大モビルアーマーに有効しているのはわかったし、こうなったらあとはビームガトリングを打ちまくっていくだけだね。弾幕は全てを解決するんですね。というわけで V 破壊するところがなくなるまで破壊しました。この辺も破壊スキルとかあるんですね。ギグザムの場合は4箇所だけが破壊できる場所みたいだね。破壊するとその V を使った攻撃をしてこなくなるみたいだから、こうなったらもうでかいだけの塊だね。あった、落ちた。と同時にマイスターさんも含めて味方3機も撃破されましたけどね。それにしてもアムロ編は終盤に差し掛かったし、最後がどうなるかが楽しみだね。果たしてどんな結末になるのか。そんなわけで今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、 Twitter のフォローよろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。